今日のツイキャス雑談日記もう日記と化している、今日は何かやるんだろう。今音聞こえてると思うんだけど、先日から家の前延々と水道管取り替え工事やってて、終わったかと思うとまた掘り返して家の前を掘り返して入れ替えて塞がれたはずなのに、もう終わったかなと思って、ぬかる喜びで2度くらいそれがあって、さすがになんか上の方のボコボコをギャーンって削れて、あ、研磨したんだなって思ってたら、また今日朝っぱらからわんさか人が来て、トラックにこうなんかショベルカーみたいなの積んできて掘り出して、今度はこのうちの前をこう横切こういう道じゃなくて、今度は家の前から伸びてるこっちの T 字のこっちの直線を掘り出してるっぽくってさ、どっちにしろ俺んちの真ん前に工事車を置いて、作業員がわらわら来て朝っぱら、ぺちゃくちゃしゃべるわ、昼休みは関西弁でなんかあれがどうのこうの雑談してるわけ。親父の群れってやだなと思って、まあ機械の音はしょうがないとしてもさ、クソ親父が10人ぐらい群がってぺちゃくちゃ雑談してんじゃねえやと本当思うんだよね。で、あらかたの人が去ると、なんかあるいは他のとこ行くと、こう棒を持って交通整理をしてるやつが一人いたりするときは、そういう時間帯があると、そうするとそいつなんか夕方、あれなんか聞こえるなと思ったら鼻歌歌ってんだよ通りでも歌なんか歌うとさ、窓を閉めてても聞こえるんだよ。うるせえなと思って、あ、こうやって交通整理してんだから真面目にただ黙々とそれやってりゃいいのにさ、一人で暇なもんだから歌い出しやがって本当にクソ親父って言いたくなるんで、まあというのが今日の日記今日は寒いな、昨日も寒かったけど、昨日はまあ寒い中自転車朝っぱらから走らせて、免許更新してきて、今日はそう、あ、そうそうそう、言おうと思ってた、このライト点滅昨日これ忘れちゃってて、自作曲の時にはつけてたんだけど、あのツイキャスライブ4回やったんだけど、4回ともこれついてなくてあれスイッチ消そうと、あれ消す前にもうついてなかったんだと、せっかくの点滅が忘れるって時々あるんだよな。なんか、まあ、傍から見たらどうっていう話じゃないんだけど、俺としてはね、あれが点滅してないのがね、非常にね残念なんだよ。だ、今日はもう最初にそれを忘れないようにつけて、で、そうそう、あと今日、昨日も話したんだけど、 iPad のこの今上向きなんだけど、こうやると保存書が映るという感じで、で弾き語りするときにはこのギターの方に向きを下げるんだけど、そのこの前倒しちょっとこう向け後ろに倒すみたいな、この調節ができる、うまく調節が簡単にできるスタンドがないかなと思ってネットで見ると、なんかね、角度調整のものはあるんだけど、どうもそれはやっぱりこう置いてこう見た感じの、こう後ろ側に寝かせる感じの角度調整なんで、こちら側に倒すっていうのはあんまりないっぽいんだよ。で、量販店に行って野島で見たんだけど、それらしいものはないんで、結局まあそれは諦めて、気に入ってないものを買ってもしょうがないから、この調整はこうやって手でこうやって前側にちょっと重しを置いて、これ以上倒れないようにみたいな感じでやろうかなと、ということが今日の日記そういう日記をね、喋るツイキャスに今日の出来事みたいなじゃあ
吉田拓郎シリーズをちょっと片付けちゃおうかなと思って、なかなか片付かないんだけど、スバルレックスの CM ソングに使われた昔の歌、僕らの旅。振り返ってみるのもいいさ、道草くのもいいさ、僕らの旅は果てしなく続く。時には疲れた体を木陰に横たえて、思いにふけるのもいいさ、旅はまだ続く。いろんな人に会うさ、いろんなことがあるさ、僕らの旅は果てしなく続く。知らない街で愛を見て、ふと立ち止まり、心の置き場があれば、それもまま、それもまたいいさ。共鳴レックス。共鳴レックスっていうキャッチコピー、スバルレックスの CM ソング。次は雪沙織に提供した吉田拓郎岡本治美コンビが最初に歌謡曲歌手っていうか、自分たちじゃない人に提供した曲、ルームライト。運転手にあれこれちょっと高い。ララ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 ラ選手に道を教え始めたから、私の家に近づいてしまった。あの薬屋の角を左に曲がると、車もすぐ止まり、私は降りる。ルームライトにぼんやりあなたの横顔が見える。そのせいじゃなく疲れてるみたい。車はこのままずっと走り続けてはくれない。私の家が、あれ、くれない。私の家に近づいてしまった。あの薬屋の角を左に曲がると、車スピード緩め、私は降りる。忙しさがすっかりあなたを疲れさせてしまい、もう話すことさえ辛いんだなんて。音程が違う。あなたが私の手を軽く握ってくれる
頃私の家が近くなった。この薬屋の角を何回曲がっただろう。車もうすぐ止まり私は降りる。ルームライトにぼんやりあなたの横顔が見える。もう送られることにも慣れてしまった。ララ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 ラ。うるさいな。しかしね、もうこういうものを気にしてたらいつまでもできないんで、まあエンドレスの工事は無視して。お尻にしまってたんだけど、せっかくこうやって背景を映すのでまた人形を出してきて、だいぶ前にか、なんだっけ、レインボーモスラとガメラとメカキングギドラと、あとステゴザウルスみたいなやつとか、こうこれは安物で幼稚園のフリーマーケットで買ってきた、なんか昔のミニカーとかそういうのを出して、賑やかな背景を、じゃあね、何をやろうかな。出ないやつをね。じゃあ次はポーの歌。汽笛がポー、街からポー、おいらもおいらもポーポー。お天気影、あれ違う。二人の白衣。汽笛がポー、街からポー、おいらの心もポーポー。二人の白衣聞こってる、草刈り出かけの山の道。かよちゃんと一緒じゃな、ポポポーのポー。お日様ポー、空でもポー、おいらのほっぺもポーポー。お天気加減じゃないけれど、あの子と一緒じゃ暑くなる。かよちゃんが笑ったな、ポポポーのポー。山場とポー、お山でポー、おいらもおいらもポーポー。仕事が済んで腰掛けた、草刈り帰りの峠道。かよちゃんが好きじゃとな、ポポポーのポー。ポーの歌、藤田拓郎の拓郎歌本にはソングノートには吉田拓郎作詞作曲と書いてあるけど、これは全然違っていて浜口蔵之介の作品なんだけど、拓郎がデビューしたての頃、拓郎オンステージの中で、なんかあの頃は斉藤哲夫の曲とか、あとは向こうのバッタイセイとか、このポーの歌とか結構人の歌を歌ってたんだよ。あと及川晃平の面影橋からとか結構カバーしてたんだよな。
最近の途中からもうブレイクしちゃってからのところは人のカバーなんかしないんだけど、あんまり初期の頃は人の歌も歌ってたんだな。でもうなんか出版社かエレックが適当にライブで歌ってる、拓郎が歌ってるから拓郎の作品にしちゃってるけど、本当は天口蔵之介の作品だった。しかしよくゴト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 するな。どのくらい入ってるか後でヘッドホンでイヤホンで聞いてみると分かる。僕一人自動車教習講習練習で久々に大都会池袋に行ったんだけど、池袋駅を改札出てこう地上に出るまでこう地下通路ずっとあると、いろんな線が入ってるから、なんとか線、地下鉄だ、なんとか山手線、西武池袋線、東武東上線っていっぱい入って、全部地下道にこうわーっと出てきた人が集まって、もうあそこものすごい混雑で、この間の場合はまあそうでもない感じ、平日のまあ午前中だったり夕方ちょっと前だったので、でもあれがあの出勤時とか日曜とかだったらもっとすごい人数だろうなと思って、なんか昔はそういうことを慣れてて、ちょっとサラリーマンやった時代も何年かあったんで、高田馬場行く時にそれをまあ毎日乗ってたんだけど、10年ぶりぐらいで電車乗ってその池袋の地下通路を歩いて、ああ
こんな生活してた時はあったんだと、あと、自営業で広告関係の仕事やってたんだけど、その時には車で地上をあちこち東京中走ってたんだけど、だから電車を乗るってことがもう途中からは全くなくなっちゃったんで、電車乗って改札出るとあんな人混みの中だったんだなと思って、だから一人が好きさ、人混みの中って ああいう人混み嫌だな。でも昔18か20歳か、その辺り、18の時か、18、19の辺り、新宿、東京来て初めて住んだのが新宿の柏木っていう町の、新宿駅西口を降りて、2、30分歩いたところにある柏木町っていうところがあって、そこに6畳のアパートで、そこで最初住んでたんだけど、で新宿駅にバイトに行くために新宿駅まで歩いて、また新宿駅もまた混んでんだよ で池袋行くみたいな生活。その頃は今度は新宿の歩行者天国があったんで、あ珍しいなと思って、もう都会に憧れてたもんね。あこれが都会か、新宿のメイン道路、なんていうの、アルタがある通りかな、あそこら辺が伊勢丹とか紀伊国屋書店とかある、あの大通り、あそこで道行く人をただぼーっと見てたり、歩行者天国を見てたりして、あ都会だなーなんて思ってて、あの頃はその雑踏、人混みは割とまあ都会のこう感覚を味わう意味で好きだったんだけど、いつまでもまあああいう雑踏の中で暮らす気はないなと思って、今じゃ、だから先日久々にその地下道を歩いて嫌 だなと やっぱり同じ東京に住んでると言っても、東京の中の僻地で公園行ったり河川敷河原行ったりした方がいいなと、あんまり都会したところは歩きたくないなとつくづく思ったね。何分行ったんだろう、あと1曲くらいやれるかね。さっき言った拓郎がカバーをやったっていうあれが思い出した「面影橋」「面影橋から」というのがタイトルで、六文銭の曲を最初に聴いたのがその拓郎オンステージで、その時にタイトルが「面影橋から」が抜けて「面影橋」ってなってたんで、そこら辺もいい加減なんだよな 本当は「面影橋から」なんだけど、でそれを拓郎とミニバンドのバージョンでリズミカルに。面影橋から天馬橋から日陰橋、季節外れの風に乗り、季節外れの赤とんぼ流してあげようか、捨てようか大淀に。いにしえ坂からわらべ坂、阿部坂から五番坂、春はどこから来るかしら、春はあれきり来ないもの、歌を忘れた悲
リアが歌うすべない影星あ、ちょうどいい時間か。今日はまだ自作曲を作ってないので、まずそれをやって、またやりたくなったらツイキャスやるかもしれないし、やらないかもしれない、うるせえなガンガラガンガラ。じゃあとりあえずよかった、点滅さして。これを忘れちゃうとね、キャバレーならないから